神の声、神の神が苦しんでる。助けなくちゃ。神は死んだ。我々はついに自由を手にしたのだ。カカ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 。神が。受け入れたまえ。神は死んだのだ。永久に消え去ったのだよ。そんな、ダート様。おお、貴様ダートの使いだったか。道理で隠れてばかりの臆病者には貴様のようなうつけがお似合いだな。ダートに伝えたまえ。愚かな部下のおかげで楽に神を始末できたと。黙れ黙れ。柄にもなく潮らしいじゃないか、打点の王ルシファー。転生を根絶やしにする、そう息巻いていたのはハッタリだったのかな。もう少し楽しませてくれると思ったのだが。私は行くぞ。やられっぱなしは美学に反するのでね。君はそこで見ていたまえ。塞ぎ込んでいて神が蘇るならな。行け、従順なるしもべたつよ。怖いのおめえ、誇りもなく。本体はどれだ。どこを見ておる。私はここにいるぞ。お前たち、仕事は終わりだ。
殺しは直接手を下すのは美学に反するが、お前は別だ。お前に励まされるとはな。部下の士気を高めるのも王の務めだからな。部下？うん。やめんか、セルガット。わっ、忘れたか。そうか、お前は操り人形でしたね。ダート様、神の仇必ず取ってみせます。邪神駿河とよ、黒幡を葬りなさい。あの世でも忘れられぬ苦しみを添えて。帰らせてやった恩を忘れたのか、哀れなデクノボメ。行きなさい。あいにくだが、貴様らと遊んでいる暇はないのだよ。